皆さんこんにちは。今回は昭和天皇と香淳皇后の長女の東国重子様をご紹介します。東国重子様は昭和天皇の摂政皇太子時代の大正末年に生まれた大正天皇と貞明皇后の初孫です。両親の愛を受けてすくすくと育ち、当時の内親王は皇族と結婚するという常識のもとで、皇族の東国宮盛弘王と太平洋戦争中に結婚、5人の子供に恵まれました。そして戦後の直宮以外の皇族の親戚効果で平民となり、戦後の窮乏生活を体験。まだまだこれからという時に若くして癌で亡くなったのです。当時の皇室に存在感を持っていたことがわかる東国重子様は、今ではあまり知られていませんが、一体どんな人生を送られたのでしょうか。生い立ち。照宮重子内親王は大正14年1925年12月に東宮仮御所の三殿で生まれました。大正天皇と貞明皇后の初孫で、裕仁皇太子と長子皇太子妃の最初のお子様になります。重子内親王の誕生は大正12年1923年の関東大震災と、それに続く世界恐慌という不景気な暗い世の中に明るいニュースとなり、国民も盛大にお祝いしたということです。里子に出さず両親の下で養育される。重子内親王は両親の昭和天皇と香淳皇后の意思で、皇室での慣例だった里子に出されず、両親の手元で養育されました。全国から3人の乳母が選ばれたのですが、なんと夜中以外は使わず、香淳皇后自らが母乳で育てたというのは、高貴な女性としては異例中の異例だったようです。明治天皇は昭憲皇太后との間にお子さんが生まれなかったのですが、大正天皇と貞明皇后は4人の親王に恵まれて、皇室はヨーロッパの王室のような一夫一婦制となりました。そして昭和天皇と香淳皇后の間にも実子が生まれた上に、両親が手元で育てたいという思いを実行したのは、一歩ずつ庶民と同じ密接な親子関係に近づいてきたと言えるかもしれませんね。父の即位で天皇家の長女となる。重子内親王が満1歳の時、大正15年1926年12月25日に病床の祖父大正天皇が崩御しました。そして父の裕仁皇太子が天皇遷祖し、母長子皇太子妃が立皇して皇后になったため、重子内親王は天皇家の長女となったのです。3、4歳となった重子内親王は幼稚園には行かずに、家族の子女の中から選ばれた五岳遊が遊び相手として葉山御用邸や赤坂離宮へ呼ばれ、重子内親王と一緒に遊ぶようになりました。初めてのお言葉は、昼食の際に微笑みながら、大事な大事なお毛様とお母様だったそう。昭和天皇と香淳皇后の喜ぶお顔が目に見えるような気がします。とはいえ、両親の天皇皇后のそばにいる重子内親王を、養育係は天皇皇后への遠慮もあって厳しくしつけられず、重子内親王がわがままだと批判されたので、親子別居することになったそう。これは昭和2年1927年に久宮が、昭和4年1929年に三女高宮和子内親王が、四女頼宮敦子内親王が昭和6年1931年と、次々と妹たちが生まれたことで、香淳皇后も手が回らなかったのかもしれませんね。結局昭和6年1931年10月、皇居内で王女方の住まいである呉竹寮建設が開始し、翌年4月に完成した呉竹寮に移って両親と別居し、女子学習院に入学して通うようになりました。そしてその後、妹たちが学校へ行くようになると、呉竹寮に住んで一緒に生活するようになったのですね。呉竹寮とは、呉竹寮には五岳遊が輪番で訪問して一緒に遊ぶようになりました。五岳遊とは、公爵前田利成の長女の巫女、岩佐美代子、父は法学者、
父方曽祖父は渋沢栄一、母方祖父は日露戦争時の陸軍参謀の小島源太郎らです。家族の子女である彼女たちも訪問時には体温を測定された後、訪問専用の制服に着替えてから呉竹寮に入ったそうです。老朽化のために取り壊されて今はない呉竹寮の内部はどんな様子だったのでしょう。茂子内親王と小さな語学友たちは日本間の畳の部屋で、先生あるいはお付きの方のご指導で学校の授業の予習復習をした後、そのお部屋でおやつをいただき、その後は一緒に遊んだということです。なお勉強中は茂子内親王も語学友たちも座布団なしで畳に直に座ったというのが意外だったそうです。また広い芝生の上でドッジボールやフットベースボールなどをしたり、お庭の隅には平行棒とか学校にあるような用具は揃っていたのですが、お人形やおままごとの道具が一つもなかったのが不思議だったそうです。呉竹寮は広くたくさんの部屋が並んでいたので、どこかのお部屋にそういったものがあると思ったけれど、何度も伺っていろいろな部屋を見ても女の子が欲しがるものが一つもないことが分かったということです。畳の部屋でのお座布団なし、女の子のおままごとやお人形もないのはやっぱり一般家庭とは違う皇室の厳しさか伝統ではないかと感じたということなんですよね。学習院に入学。茂子内親王は昭和7年1932年4月に女子学習院へ入学し、付き添いの女官が授業を後ろで見守っていたということです。呉竹寮で別に暮らすようになった後、昭和天皇と香淳皇后は毎週土曜日の午後に呉竹寮を訪問し、茂子内親王は日曜の午後に球場を訪問することになっていましたが、ピアノのお稽古を一緒にするために香淳皇后が週に数回は呉竹寮を訪れていたということです。茂子内親王は御所に宿泊しなかったのですが、唯一の例外は昭和11年1936年2月28日226事件後だったそうです。女子学習院での茂子内親王。茂子内親王は得意科目が理科と作文でした。また皇族として昭和12年1937年頃から学校の休暇時に一人で全国各地を訪問するようになったそうです。学習院中等科に進学後は学業優秀に加えてスポーツでも活躍しと、全校生徒の模範だったということです。茂子内親王の反省録。茂子内親王が中等科 4,5 年の時には反省録を記して担任教師の指導を受けたのですが、中等科5年生1942年昭和17年の10月26日付で次のような反省録を記したということです。私はどういう巡り合わせか高貴な家に生まれた。私は絶えず世間の中止の中にある。いつどこにおいても私は優れていなければならない。私は皇室を背負っている。私の言動は直ちに皇室に響いてくる。どうして安閑としていられよう。高い木には風が当たりやすい。それなのに高きにありながら多くの弱点を持つ自分を見るとき、この地位にいる資格があるか恐ろしくなる。これは軍国主義の進む時代の天皇家の長女、しかもまだ中学生という幼い少女が書いたとは思えない、悲しくなるほど崇高な精神の高さを感じる文章ではないでしょうか。語学友の酒井美子は、学習院のそうそうたるお家柄のプライドの高い女生徒たちがこのお方にはかなわないと敬愛した。戦後の苦労の中でも輝きを増していった稀有なお方と語っていたのも大げさでない気がしますね。婚約花嫁修行に入る。茂子内親王は生物学に関心を持っていたので、父昭和天皇の生物学御研究所で勤務希望したそうです。しかし昭和16年1941年5月に9歳年上の東国宮森博王との婚約が内定し公表されました。お相手は天皇の娘は皇族の男性に嫁ぐという明治後の決まりで
宮内省内で慎重に人選がされたということで、重子内親王の婚約、結婚については世間では特に騒がれなかったそう。またそれまでは海軍軍人かっこいいと学友たちと騒いでいた重子内親王は、陸軍軍人だった森博王と婚約が内定した後は、今日から私は陸軍党になりますからと笑って話したということです。重子内親王は昭和18年1943年3月に女子学習院中等科を卒業した後、進学せず花嫁修行に入りました。麹町三番町を家具所として華道やピアノ、バイオリン、マナー、和歌や料理、掃除の仕方などを学んだということです。東国宮森博王とは、森博王は父東国宮成彦王と母明治天皇の九女の敏子内親王の長男として生まれました。父は国宮旭彦親王の九男なので、光順皇后の父国宮国吉王の弟という関係から、父方からは光順皇后のいとこにあたります。そして母は大正天皇の異母舞なので、母方からは昭和天皇のいとこという、両親どちらとも重子内親王の濃い血族になるんですね。昭和天皇はこの縁談を血族結婚だなと言ったというのは、いかにも生物学者らしいですね。森博王は学習院陸軍士官学校予科から昭和12年1937年6月に陸軍士官学校を卒業し、8月に陸軍砲兵少尉に赴任されて陸軍将校として勤務していました。森博王との結婚。重子内親王は昭和18年1943年10月に納采の儀が行われて正式に婚約し、10月13日に結婚。式は太平洋戦争中だったので、十二人へは母光順皇后のお下がりで、新婚旅行は伊勢神宮の参拝のみという質素さでした。重子内親王は御所を後にした時も悲しくもなく、不安な気持ちも嬉しい気持ちもありませんでした。まだその時は森博さんに対しても愛情を感じるほどに至っていなかったのでしょう。でも森博さんは真面目な人だったから、素直に尽くすことができました。両方とも1年くらい経ってからだんだん愛情が湧いてきましたと、式の日とその後について述懐したということです。そして昭和20年1945年3月、重子内親王は東京大空襲の最中に防空壕の中で長男を出産。5月には空襲で鳥居坂の邸宅が焼失したために群馬県の伊香保に疎開したのですね。親戚効果で平民となる。重子内親王は昭和20年1945年8月15日の父昭和天皇の玉音放送を聞いたとき、涙に暮れる東国宮家の中で、さあこれからですよと言い、今生の別れになるという覚悟で車で東京に向かい、両親の昭和天皇光順皇后と面会したということです。重子内親王は宮家に嫁いだので皇族身分でしたが、昭和22年1947年10月に直宮以外の宮家は親戚降嫁と決定したために、重子内親王も皇族身分を離れて平民となり、東国重子と名乗るようになりました。実は旧皇族の親戚降嫁にあたっては一時金が支給されていたので、東国家には総額675万円、現在の価値では10から15倍が入っていたということです。戦後の窮乏生活を体験。しかし戦災で家を失い、インフレの厳しい社会情勢もあり、葉山御用邸の離れに住んだり、東京の焼け残った家を修理して一部屋で家族7人が暮らすようになったのです。重子内親王は厳しい家計をプラスチック加工の内職をして助けたり、都内の遠方の商店街の特売に並んだり、子供たちの衣服も生地を安く買って手作りし、菜園で野菜を育て、鶏を飼ったり、ヌートリアの養殖を独学で成功させたりもしながら、女中も雇わず一人で家事を行い、赤切れができる有様だったということです。子女を慶応へ進学させる。
茂子内親王夫妻は子供たちの学校は学習院ではなく、男の子は慶応義塾へ、女の子は東洋英和へ通わせたということです。これは旧皇族として学習院で特別扱いされて育つよりも、子供の頃から一般庶民と一緒に学んだ方が将来の子供たちのためになると思われたからではないでしょうか。エッセイが反響を呼ぶ。茂子内親王は昭和24年1949年夏に、創刊間もない主婦向けの雑誌美しい暮らしの手帳第5号に、大橋静子からの強い依頼でやりくりの木を寄稿しました。元皇族の茂子内親王が物資不足の時代に寄せたやりくり暮らしのこの苦労の陰に、初めて人間らしいしみじみとした喜びを味わうことができる。手記は大変な反響で暮らしの手帳の部数拡大のきっかけとなったということです。またこの頃、語学友だった酒井美衣子が闇市でネクタイを選ぶ茂子内親王と出会い、どなたのネクタイと聞くと、お坊様へのお誕生日プレゼントと言われたという話もあるそうです。茂子内親王は昭和33年1958年1月2日に NHK のテレビ番組私の秘密に、宮中でのカルタ会を中座して生出演し、皇族たちもカルタそっちのけでテレビに見入ったという話もあります。弟明彦皇太子の結婚相手について、茂子内親王は弟明彦皇太子の結婚相手について、美智子様はお利口で気丈な方らしいから皇室にお入りになっても大丈夫だと思うわ、頭の悪い人や弱気な人だと本人も周りも困るでしょうが、美智子様はその点心配はなさそうね、ただお体がお丈夫でないと無理ではないかしら、皇太子妃というお立場は激務なんだからと期待したということです。当時は旧皇族、旧華族、母皇順皇后と秩父の宮平皇族妃たちまでが激しく美智子妃大反対運動を展開していました。その中にあって、茂子内親王は弟明仁皇太子と正田美智子の結婚を祝福し、応援するメッセージを新聞に寄稿したのです。その上に、結婚後の6月には自宅に昭和天皇と皇順皇后、皇太子夫妻とテーマエラを招待してホームパーティーを開いて仲を取り持ち、家庭的な皇室を実践したということです。この他にも、茂子内親王は夫森弘が携わった団体の講師にわたる活動にも関わり、子女教育にも熱心に取り組んだということです。闘病と逝去。茂子内親王夫妻は昭和34年1959年にヨーロッパとアメリカに旅行、翌年には香港、マラヤへ旅行しました。しかし香港から帰国直後の昭和35年1960年11月に発病し、国立東京第一病院に入院、本人には胃潰瘍と告げられたものの、実際は結腸癒着と腹壁腫瘍で末期がんだったのです。父昭和天皇は12月に茂子内親王の手術結果を聞き、ダメだねと答えたということです。茂子内親王は翌年2月に一時退院しましたが、4月に宮内庁病院に再入院しました。これは父昭和天皇によるいつでも見舞いに行けるようにとの配慮で、昭和天皇は確実、皇順皇后は毎日見舞いに訪れたということです。また5月7日には昭和天皇の還暦祝いの会が開かれたのですが、昭和天皇は医師の反対を押し切り、衰弱した茂子内親王が楽しみにしていたからと御所に招き、茂子内親王はソファーに横たわりながら参加。昭和天皇は茂子内親王が満足しているか何度も確認していたということです。そして茂子内親王が天皇と皇后に7月の予定を尋ねた時、天皇は茂子内親王の看病のために全ての予定をキャンセルしていたのですが、そのことを茂子内親王には伝えず、予定がメモに書いてあるふりをしていたそうです。美智子皇太子妃に助言。また茂子内親王の夫森弘は、いつでしたかお見舞いに来られた皇太子妃殿下に、妃殿下としての心構えを3時間ほど申し上げていたこともありました。やはりこれは
第一王女としての威厳と姉らしい思いやりを表していたのだったと思います。また皇太子殿下にも東宮様、子供のことをよろしくお願いしますとお願いしたようで、茂子が亡くなる前日、お姉様から頼まれているから子供のことは心配せんでもいいとおっしゃっていただきましたと述懐していたそうです。高卒認定合格通知が届く。茂子内親王は若くして結婚したため学業への憧れがあったよう。お子さんたちと一緒に勉強し、大学入学を目指してまず高卒認定資格を取ることにしたのですが、病床に倒れた茂子内親王のもとに大学認定試験科目の一つ、生物の合格通知が届いたということです。家族に見守られて逝去。茂子内親王は7月19日の夕方から容体が悪化して3日後に危篤となり、昭和36年1961年7月23日の夜中に、東国家の家族、両親の昭和天皇と香淳皇后、皇太子夫妻ら邸前の見守る中、35歳で逝去。香淳皇后は茂子内親王の手を握りしめて嗚咽し、昭和天皇は茂子とつぶやき、何度も茂子内親王の頭を撫で、妹の高司和子と池田敦子が死に化粧を施したということです。豊島ヶ丘墓地に埋葬。同日午後5時に茂子内親王の遺体は麹町三番町の宮内庁分室に移された後、美智子皇太子妃の父正田秀三郎や妹和子の夫高司利通によって2階の一室に安置され、その後天皇皇后ら皇族だけでお船入りの儀が行われました。そして26日に青山葬儀所で葬儀が行われ、天皇皇后は習慣を初めて破って参列、茂子内親王は豊島ヶ丘墓地に埋葬されました。なお青山葬儀所で行われた葬儀には、親族、友人、国会議員、各国大使、一般市民ら約7000人が参列し、茂子内親王と同世代の主婦が普段着のまま参加したりしたそうです。この時美智子皇太子妃の父正田秀三郎が参加しているところに、茂子内親王がいかに皇太子夫妻の心強い味方であったのかが伝わってくるように思います。茂子内親王の没後20年経った昭和55年1980年に、父昭和天皇は記者会見で、照ノ宮は本当に朗らかな人で、私の話し相手として面白くあった、若くして亡くなったということを大変残念に思っていますと振り返ったそうで、茂子内親王の命日はお慎みの日となっていたそうです。東国茂子様は昭和天皇と香淳皇后の最初の子として生まれ、7人兄弟の長女として成長しました。学齢期からは両親と別居して呉竹寮で妹たちと育ったとはいえ、明治時代以前の皇室とは違い、天皇と皇后の間に生まれた実の兄弟という家庭が2代続いたなんて、明治以前の皇室にはなかったことでした。茂子内親王は昭和前期の軍国主義の時代、荒人神とされた天皇家に育ちました。それなのに決しておごることなく、また特権を当然として受け取ることもせず、高貴な生まれの方の持つ義務や心構えをしっかり身につけて、まっすぐに成長したのです。これは立派な両親と愛情ある家庭に恵まれたからではないでしょうか。そして皇族の慣習に従って若くして親族と結婚、戦後の混乱期に親戚降下して窮乏生活の中で5人の子供を産み育てました。しかし貧しい中でのやりくりを楽しみというほどの順応性を持ち、お子様たちと一緒に勉強して高卒資格を取り、大学での勉強も目指すなど向上心も失っていなかったなんて、語学友から尊敬され、男の子として生まれていればと言われたほどの方だからできたことでしょう。亡くなる直前に弟の昭仁皇太子と結婚した美智子皇太子妃現上皇后に対しても、母の香淳皇后ら旧皇族旧家族がこぞって反対する中で、茂子内親王は夫妻を応援し、家族のパーティーを開いて仲を取り持ち、
病床でも美智子皇太子妃にアドバイスをされたのは、心から皇室の将来を思ってのことだったと思います。わずか35歳での逝去は大変に惜しまれましたが、いろいろ調べてみて知ったさまざまなエピソードからも、その存在がいかに大きいものであったかがわかります。エリザベス女王と同じ年頃の重子内親王が、もし21世紀まで長生きされていれば、現在の皇室も変わっていたのではないか。いや、現状を見てどういう感想を述べられるか、ぜひとも聞いてみたい。皆さんもそう思われるのではないでしょうか。